久々のマイクラ人狼クエストをやっていきます。ルールの詳細については前回投稿したマイクラ人狼動画か概要欄に貼っているルール説明動画をご覧ください。約1ヶ月ぶりのマイクラ人狼だな。あまりに久々だからすでに私たちより100均のイベルタルの方が今年の出番が多いってコメントをいただいたんだが、本当に申し訳ないと思っております。で、今回はオドミンメンバーに加えてゲストとしてゆっくり実況者のニグさんもご一緒していただいているな。そして役職構成はこんな感じ。前回の動画にはなかった白犬という新しい役職が追加されているわ。白犬は人狼陣営の役職で、好きなところに罠を4つまで仕掛けられるというかなり特殊な能力を持っています。そして罠に引っかかった人はしばらくその場で埋まって抜け出せなくなります。埋まっていてもその場で武器を振ることはできるけど、無防備すぎて攻撃され放題になってしまうわね。そして仕掛けた罠は村人陣営からは見えませんが、人狼陣営からは罠を黒いオーラで目視できるので、うまく利用すれば人狼と白犬で繋がることもできます。白犬は狂人枠だから、白犬目線では人狼が誰なのかわからないし、人狼からも白犬が誰なのかわからないが、白犬が仕掛けた罠を人狼に見つけてもらえば自分が白犬だとわかってもらえるというわけか。さて、それでは試合をやっていきましょう。今回の私の役職は占い師。接触した人が人狼かどうか占うことができるわ。誰か見かけたら接触して占っておきたいですね。とはいえ、下手に近づきすぎると人狼にキルされるリスクもあるけど、ベルさんとアペリルさんが見合っているから、今ならアペリルさんを占うことができそう。アペリルさんが人狼で確定だー。いきなりピンポイントで人狼を占えることある？これは大事すぎる情報。必ずみんなに伝えなければ。でも夜時間はルール上通話ができないから、喋れるようになる昼時間までなんとしてでも生き延びないといけないな。この辺りなら死人もありますし、柵があって近づきにくい場所なので昼まで時間を稼げそうですね。よし、というわけで昼になりました。そしてシェイドが占った結果、アペリルさんが人狼でしたー。なんだってー。いきなり人狼判明か？いや、シェイドさん、それはおかしいですね。なぜならこの僕ニグが真の占い師だからです。なんですって、ニグさんはゲストだから丁重におもてなししようと思ったのに。おもてなしどころか占い師だったの？何言ってんの？占い師は一人しかいないのに、ニグさんも占い師を名乗った。ということは、ニグさんは嘘をついている人狼陣営ということになりますね。占い師語りは、最悪怪しまれてもいい狂人枠がやることが多いから、ニグさんは今回の狂人枠である白犬の可能性が高いわね。では、白犬の罠に引っかかった。風車小屋のショップの中には罠が仕掛けられてたんだけど。つまり、シェイドさんかニグさんのどちらかが白犬だとしたら、夜の間にショップに寄ってそうな方が怪しいってことか。なるほど。それなら私、ショップには一切入ってないですよ。確かにシェイドさんは、夜の間は第一炭鉱あたりにいたね。それは俺も見た。まあずっと見てたわけじゃないからシェイドさんに確定しろは出せないけど。とはいえ目撃情報があるなら、ニグさんよりシェイドさんの方が真の占い師っぽく見えるかも。いやいや、ちなみに僕はアペリルさんを占って人狼ではないようだって出ましたよ。いえいえ、というわけで僕は確定しろです。さっきシェイドさんに人狼だって言われただろお前。さて、ニグさんと対抗したまま夜になってしまったけど。まあでも幸い、今のところ犠牲者は出ていないみたいですね。そうね、このまま平和に行けば問題ないか。で、明らかに問題が発生している。急展開すぎて理解が追いつかない。よくわからないけど、オドロクさんがベルさんをキルしていた。これを目撃したからには、オドロクさんを倒すしかない。うおー。いや、HP がかなり削られてるが大丈夫なのか？大丈夫じゃないかも。でもこの現場を目撃してくれていたのか、とつもりさんとうたいさんが加勢してくれたわ。これでオドロクさんを倒せたわね。ベルさんを倒していたオドロクさんが人狼でしょうから、加勢してくれたこのお二人は信頼して良さそうですね。そして私を信用したのか、再生のポーションを渡してくれたわね。ありがたく使わせていただきまーす。間違えて投げ捨てちゃったー。何やってんだー。いや、シェイドさんせっかくポーションあげたのになんで投げ捨てたの？間違えたんです。ごめんなさい。いや、というか墓だらけなんですけど、どういう状況ですか？オドロクさんがベルさんをキルしていたので、この3人でオドロクさんをキルした感じですね。なるほど。それにしてもサーモンさんが喋ってないような気がするんですけど、サーモンさん言ってます？いや、返事ないし死んでるじゃん。絶対アペリルさんが犯人でしょこれ。いやいや違いますって。まあ一応村長の家の石板で生きてるかどうか見てみますね。あ、サーモンさん、いい、ちょっと待って、今弾末巻き聞こえませんでした？舞台さん死んだじゃん絶対。いや待てよ、サーモンさんも死んでるとしたら、俺、シェイドさん、ニグさんは3人近くにいて誰もキルできなかったはずだから、今ウタイさんをキルできたのはアペリルさんしかいなくない？そうですよ、つまりアペリルさんを人狼と言った私シェイドが死ぬ占い師なので、とりあえずそこにいるニグさんを倒しに行きましょう。とつもりさん。了解。やだやだやだ、こっち来ないでください。さて、ニグさんを追いかけている間に夜になっちゃったし、民家の屋根の上でニグさんと2人で対面してしまった。このまま殴り合ってニグさんに勝てればいいんだが、それはさすがに厳しいでしょうね。ニグさんはマイクラが超うまい方なのに対して、私はマイクラ歴2週間くらいしかないど素人だし、ゴールデンスライムとスライムくらい力の差ありそう。それにしても、お互い動く気配が一切ないということは、役職白犬のニグさんがこの屋根の真ん中あたりに白犬の罠を仕掛けているのでは？なるほど、こちらが罠にはまるのを期待しながら、ニグさんは内心北斎演でいるというわけね。ゴールデンスマイルやめろ。ならばこちらにも考えがあるわ。というわけでここは、ニグさんに向かってお金を投げてこちらに誘い込むことで、逆にニグさんを罠にはめてやりましょう。いやいや、ニグさんが自ら仕掛けた罠にはまりに来るわけな。よーし、はまったー。なんでやねん。よし、これは勝った。というわけで覚悟ー。
ギアなんでは何ハマってる相手に打ち負けたの私。プレイング下手とかいうレベルじゃなくない？いや、ちょっと待ってください。ニグさんに殴りかかるとき攻撃力が一切ないので殴りかかっちゃってません。マジで何やってんの私。そしてその後、とつもりさんもニグさんにやられてしまい、村人陣営が全滅して人狼陣営が勝ってしまいましたね。私がいきなり人狼を占えて有利になったと思ったのに、まさか白犬の罠にうまくはめられて負けてしまうなんて。いや罠にはめられたどころか、後ろこっち側にはめたのに負けたんだけどね。さて、気を取り直して次の試合に行きましょう。今度はこちらが白犬なので、うまく白陣営の皆を穴にはめていきたいですね。ただ、白犬の能力で罠を仕掛けると、周囲5マスに音が鳴るという仕様があるから、誰かが近くにいたら私が白犬だとバレちゃうのよね。周囲に人がいないことを確認してから罠を仕掛けないとな。というわけで、1日目の夜になったことで能力が解禁されたし、今なら周りに誰もいなさそうだから、人通りの多そうなショップの近くで罠を仕掛けてみましょうか。誰か引っかかってくれるといいですね。さて、昼になったところで一つよろしいでしょうか。私驚くが占い師で、ベルさんを占った結果人狼ではないようだって出たよ。なるほど、驚くさんが占い師か。この仕様を通してしまうと、驚くさんとベルさんが確定白になってしまうな。ならば、狂人枠である白犬の私が占い師を語ることにしましょうか。いや、私が真の占い師です。そして今すれ違った歌いさんを占ったら白でした。確かにシェイドさんとはすれ違いました。雑に歌いさんを占ったことにしましたが、仮に歌いさんが人狼だった場合、今の偽白出しで人狼と繋がることができましたね。こちら目線だと、驚くさんとベルさんは白陣営確定なわけだから、歌いさんが人狼の確率はそんなに低くはないな。まだ全員言ってるから、誰が人狼なのかは見当もつかないけどね。で、その後こちら側では特に何事もなく、2日目の夜が明けて、3日目の昼になったわ。そろそろキルが起きていないと黒陣営が動きにくくなりそうですが。あ、ちょっと待って。今ニグさんを占ったんだけど、人狼ではないようだってで。まあ。あれ？今驚くさん死んだっぽいし、核でキルの音聞こえなかった？聞こえた聞こえた。っていうか、ニグさんが驚くさんをキルしてたように見えたよ。え？いや違う違う、僕じゃないです。え、これはニグさんが人狼ということでしょうか？でも今、新占い師の驚くさんがニグさんは人狼ではないようだ、って言った気がするんだが、よくわからないけど、でも人狼は今回私の味方だからニグさんには生きていてもらわね。今ニグさんを僕がキルしました。僕サーモンが掃除屋です。ダメだ、さあ。って、あれ？やった仲間になってくれそう。人狼にそんなシステムはない。あれ、今驚くさん占い結果でニグさんは人狼じゃないって言いましたよね。なのになんでニグさんは驚くさんをキルしたんだ？それはわからないけど、でも一つわかったことがあるよ。ニグさんが人狼で確定なのにニグさんは人狼じゃないと驚くさんが言ったってことは、驚くさんは嘘をついてるから多分驚くさんが白犬だよ。なるほど、つまりシェイドさんが真の占い師か。なんか知らんけど確定白になってた。怪しいけど状況が謎すぎる。あ、そういえば前驚くさんの近くにいた時に驚くさんが罠に引っかかってたんだよね。今考えると驚くさん自分で仕掛けた罠に自分でハマって自爆したんだと思う。いや、さすがにそんなうっかりミス普通やるわ。あー驚くさんならやりそう。誰も自爆だと信じて疑わないこととかある？まあ、こちらを占い師だと思ってもらえるのは非常に美味しいのですが、でも驚くさんが白犬だと思われているのであれば、もう罠は仕掛けない方がいいのでは。新しい罠が発見されてしまうと白犬がまだ生きていると皆にバレるかもしれないからね。あれ？ということは今回白犬の罠を生かせたのって、驚くさんの自爆を皆に疑わせたの一回だけ？もはや生かしたとすら言えないレベルじゃねえか。つまり、状況を整理すると、今白確定なのは、占い師のシェイドさんと、そのシェイドさんに占いで白出ししてもらえた私歌い、そして掃除屋のサーモンさん。この3人だけかな？驚くさんが偽占い師だった以上、驚くさんから占いで白出しされてたベルさんは白かどうかわからなくなったので、そうなりますね。なるほど、皆の目線だとそうなりますね。実際は驚くさんが真占い師だから、こちらの目線だと驚くさんとベルさん、そして掃除屋のサーモンさん、この3人が確定しろということになるな。でも、私の味方の人狼が誰なのか全くわからないのよね。まあでも、仮に誰かをキルしたとしてもその人が人狼の確率は低いし、今ちょうど弓を構えている大さんと私の間にとつもりさんがいるから、これはもう雑にとつもりさんをキルしちゃってもいいんじゃない？いやさすがにそれは雑すぎるので。というわけでとつもりさんくらいマジでキルしに行くやつがあるか。なんで俺攻撃されてんの？よくわかんないけどやっちまうかも。ちょっと待って、なんでとつもりさんが攻撃されてるの？っていうかベルさんが弓で撃ってきてるじゃん。ベルさんが人狼だよこれ。いや違う違う、今みんなでやり合う流れだったんじゃないの？いやもうみんなでやり合うかも。試合めちゃくちゃになっちゃった。まずい、私が引き金を引いたせいでみんなを大混乱させてしまった。でもこの混乱に乗じて人狼がうまいことみんなをキルしてくれたら勝てるか。ダメだ。さあ、そりゃそうだろ。ああ、みんなごめん。私が真の占い師なんだけど、ニグさんを占って人狼のようだって出たのに、読み間違えて人狼ではないようだって言っちゃった。そんなことある？あ、なるほど。僕は驚くさんが、ニグさんを占ったんですけどって言った時点で、人狼だとバラされるのかと思って焦ってキルしちゃいました。どうやら味方の人狼は、ニグさんとアフェリルさんだったようですね。最後にアフェリルさんがサーモンさんにキルされて負けちゃったようです。さすがに私が雑に動きすぎてしまったわね。さて、というわけで試合はこれにて終了です。今回ゲストでも参加いただいたニグさんも、ニグさんのチャンネルでマイクラ人狼動画を投稿してくれているので、よければ概要欄からニグさんの動画もご覧ください。そして動画を楽しんでいただけた方は、よければチャンネル登録、高評価してもらえると嬉しいぜ。
ではでは。